どうもヤメティです。今さっき起きたばかりなんですけどもね、今夜の7時半ということで、今7時半の夜からねちょっと起き始めました。本当だったらねもう朝この時間じゃなくてね、もっと朝早く起きるつもりだったんですけどね、昨日最後ね寝た時間がですね朝の7時ということで、これからねご飯作るんですけどね、まあ夜ご飯っていうかね、まあ僕この時間にね予約を起き始めたんでね、朝ご飯っていうか夜ご飯とかねよくわかんないんですけど、で今日はね今日は焼きそばの麺があるということで、ちょっとこれなんか使ってねなんか食っていきたいと思います。ネギはねでも僕ネギ好きなんで、ちょっとねなるべくちょっと食感的にこれでいいか、うまそうだな。でこれだけでもね夜ご飯これだけでもうまそうなんだよね。俺はセックスをするんじゃねえ、俺自身がセックスやんな。いや、これ純正ごま油。俺のお袋の味、これ純正ごま油。ごま油といったらね、僕的にはもうこれがナンバーワンですから、もう、これに勝てるやつはね、いないんですよ。ドゥームのポスターにね、貼ってもいいぐらいですよ。レモン汁とかね、かけたら、うまそうだけど、別にこれだけでもね、これだけでも夜ご飯ちょっと、うまそう。でね、自炊できる男子がね、かっこいいとかね、女がね、かっこいいからね、求めてるわけじゃなくてね、結婚するときに男が代わりにね、飯を作ってくれるからってことを期待してのこそ、自炊をして男はかっこいいっていう冤罪符なわけですからね。フライパンとかね、炒めるとき毎回これね、換気扇つけなきゃいけないっていう、家族の無契約なルールになってるから。あれだな、なんか、ふにゃふにゃだな、なんか、唐揚げ粉なんかふにゃふにゃだな、なんかプールに入った後の親指みたいになって、このままもう、ほっといていいか、ほっといていいか。で、アメラーブブゴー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 。初音ミクサーと親近感湧くつもりはないけどね、まあ、僕ネギはねめちゃくちゃ好きなんで、生で別にこのまま食ってもいいんだけどね。いやーぶっ殺してやるー、いやろーぶっ殺してやるー。なんでプラスチック袋だったらちゃんとね開ければいいんだよお前。いやおかしいだろ、うどんの袋でもこうなんないぞ。冷蔵庫の野菜室見たんだけどね、野菜とかねあんまりないからね、うちがね、もう今日もこれだけでいいよ。もう今日のご飯でねこれほどまでにうまいものが他にあると思うのか。これとか見てくださいよ、もうこれソースだけですよ。もうこれあれじゃないですか、このペヤングの超ボンビーなんちゃらなんちゃらみたいな。ポケモンね、なんかドーピングアイテムみたいなのあるじゃないですか。なんかインドメタシンとかさ、タウリンとかリゾチュームみたいな。あれってなんか、あれ栄養ドリンクって聞いてんだけど、あれ絶対美味しくないよなって。あれ絶対美味しくないなって僕個人的に思ってんだけど。My name is Eminem。今ですね、朝の3時半なんでね、もう本当もうみんな寝てるこんな時間で。